朝倉戦、そしてこのビッグマッチをね、この大きな平野さんの考えマジでやばいよ。まあ、あとはこの結果次第でね、どうなるか、もう本当楽しみですね。はい、クルーさんはこの一戦、金メダル決着になりますが、どういうところ楽しみにされたりしたいですか。両者どっちが勝っても、もうこれだけね、会場にお互いのファンの方が集まってますから、みんなが笑顔で帰れることは今日はないんですけど、元気です。まあ、ミクル選手が今後を担う一戦だと思うので、ライジンの今後もね、そういう気になってあるので、会場はプライヤですね、この試合結構重いなと思います。、両者の応援席、ご覧の通り赤の西龍、それから青の西龍が分かれています。わー、なんか、始まる復活戦になる西龍スーパーリーでありますが、チャンピオン鈴木千尋選手、はい、3、4年ぐらいかかってるね。どういう日か戦いを期待されますか。そうですね、KO もしくは1本の完全決着が一番もう望みたいですよね。はい、まあ、そのためのまた、ミクルさんじゃない、勝ちそうな顔してるな、勝ちそう、それも本当完全決着、緊張してる、なんだろう、硬くないって、もうお互いの欲望がかなり試合なんじゃないですか。程よい緊張感、ね、さあ、5分グラウンド、NSC ラストマンスタンディングのベルトが掲げられた一戦になっています。さあ、4年間にわたる因縁のドラマはいよいよ結末の途中を迎えます。はい、国家選手やんのか、ミクルさんだ、すげえ、ひどかったね、頑張ってほしいっていうか、勝ってほしいっていうのもちょっとあるんじゃない。ここまで、ね、ツイッターさんからのやってきてるんだ。いや、僕無理だわ、申し訳ないけど、ミクルさんが勝ってほしいわ、マジ気持ち悪い。やっぱ喋れないと、俺も喋んなと思いそう。確かに、うわー、もう始まる、やばい。開始早々終わるのが一番嫌だな。勝ってもらって、うわー、マジお願いします。平本選手、ステップ、やめ出しました。腰を落とし出したんで、
打ちに行く構えだと思います。なるほど、怖い怖い怖い。怪獣のストレスターンが似合ってますね。スイッチできるギャロデン、今日は最初のスタイルとなっています。え、すごい。取り合って、知らないですね。どちらが強いか、どちらが下がるかですね。そうですね。さあ、少し前に出たのは朝倉陸です。平本選手はやっぱ自分の聞かせられる距離っていうのは把握できてますね。松坂君ちょっと怖い怖い怖い、うるさくて。さあ、失礼さん、ごめんなさい。張り切りの緊張感、息苦しくなるほどのこの二人の運命。そして、おお、ランドロッチですからね、長いんで、1ランド目取ることってすごい大事な、ランドロッチの方が手がメインだから優劣つけるので、その意味ではここすごく大事だと思いますね。はい、どちらが先に仕掛けるか。そうですね。はい、サービスちょっと遅に構えましたね。はい、行きましたね。平野から今前出ました。一撃を食らしていこうという平野、一方は今手を取って左に動いていました。ことは大きく交わした朝倉未来です。左の大きく角を切っています。このトリガーというのは、スイッチの選手はどう見てますか？そうですね、お互いまだ探ってる状態なんで、まだ展開大きくはできないですね。はい。しかも、あー、めっちゃ入ってる。嘘でしょ、やばい。あー、どう、あー、負けちゃった。これで掴んで、テンプにしよう。
ステップして打たせた時にカウンターが出ましたね。そうですね、次はもう無理だね。ただでもやっぱり打ちに行くところの体重移動だったりとか拳に体重しっかり乗せる、それで足を振らさない、小さいのところを本当鍛錬してきたからこそ、あの顔の高い力が右が出せる、左が出せる、最大しちゃうのかな。まで戻せば何が気になるの、年なのか。そうですね、ブルさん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 、いやー、そうですね、あっという間にこういう結果になってしまって、今後どうなるんですかね。ねえ、はい、いや、本当に燃えます、燃えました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 、平野さん、動画で何話すか決めますけど、うん、でももう飽きないんじゃないかぐらいの、でも多分覚えてないと思って、ね、だから、言葉としても出す一番なんか平本蓮選手のこの遊びに来ると背中が出るで、追いかけるだけで超えてやるっていう意識でここまでね、そうですね、本当苦しい思いをしながらトレーニング練習も続いたと思うんですよ、はい、これをこのリングの上でね出すっていう、出してしかもそれをこう、あ、本人に対してそれを出し切ったっていうのが、これやっぱほぼビッグボックスも変わらんやってる、もう言うことないですよね、はい、さあそれでは平本蓮です。すいません、磯野さんは何か喋るか考えてるんですけど今日何も考えてなくて、とにかく浅倉未来ありがとう、そして引退しないでください。浅倉未来がいながらこんなに情熱を持ってやってこれたし、自分も見つめ直したし、もうマジでもう言えることないです。とにかく今日帰って勝ってて嬉しいです。ごめんなさい、もうちょっと帰りたいんでこの辺で、ありがとうございました。待ってます。はい、確かに。まあ、それが中学生だ。二等だ、二等だ。そうですね。なんか純粋な子供の頃格闘を見た憧れてた頃の平本蓮に集中しちゃったんじゃないですか。はい。この日の中に、そうですね。アンタッチャブルに戦うために、いろいろね、いろいろ仕事をしたんで、自分の価値を上げて持ち上がってきましたね。はい。はい。まあ、本当に文句のない帝王勝ちでしたね。そうですね。はい。さあ、そして。鈴木慎吾選手、はい、あのちょっとね、あの闇のシーンがありましたけどね、まあ、なっちゃってくれとか一緒に盛り合いなんじゃないですか。上がってこれば上がってこいよって、うん、一緒に乗ってまた一緒に会いますよ。そうですか、上がってこれ、まあ、かなり鈴木慎吾選手の目の前の行列がね、たくさん並んでますよ、鈴木選手の前に、まあ、後ろですね、鈴木選手の一番に大変ですね、チャンピオン、プレッシャーなんだ、それがもっとやる格闘技なんで、はい、まあ、上がってくればいいじゃないですか。そうですね、今回もタイトルマッチしたら信頼が自分で取れなかったから当たっちゃってるじゃないですか、似合いだなと思いますけどね、これ裏付けになったんで、はい、みっちゃんポジティブ構えです。平野さん、かつてすぐに妻のリノさんと抱き合いました。そしてお父さんと鈴木さん、お母さんの一郎さんも、そしてお父さんの長選手もですね、応援していました。しかし、このフェザー級の階級スターなんですよ、来週フェザー級を持たないのは、もともとアクリル級を作った、クラスの朝倉級選手、リバットを認めることがあるんですけれども、そこから攻撃するものがどんどん展開していくというですね、はい、大谷さん、フェザー級、ますます活躍していますね。フェザー級は本当に面白いこと、危ないのいつからでもいいってことですよね。そうですね。いや、本当にね、これ、混沌としてきましたよ。はい、本当に目が離せない会場です。今その頂点に君臨するのは鈴木慎吾選手です。そして今日因縁の2人が蹴り寄ってました、浅倉未来、平本蓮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 、これ目悪くなってないのかな、目が折れてるのか、それ悪いのか、なんか前回のヤンマン選手でも全然見えてないような戻り方し、それからフェイント上手だったけど、どういった展開になっていくんでしょうか。ますます混沌としてきます。
追い上げの方が勢いやって楽なのはあるよね、みんな。いや、まあ、そうチバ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 チこのさ、フェイクからの肘とかさ、全然誰も解説してくれないの。ここで、レビューは大変なカウンター取りになりました。そして、この2人がいたからこそ、このスーパーライズ3が実現しました。これ、煽ってたんですね。誰が怒ってないの？それは怒るか。それは怒る。それは怒る。それは怒る。はい、確かに、もう判定でしたね。結構まだイライラしてるのか。出てくるじゃないか。あー、見たくない。そして朝倉未来です。朝倉未来の何を思うんでしょうか。聞きただけのその顔。そして本人は今回負けたら引退と発言しています。ちょっとね、ケラモス戦でさ、どれくらいですか。超悔しそうだったじゃん。でも、ミクル選手が決めたことってこう簡単に決めてないというか、そうですね、いろいろ考えたせいっていうのは理解できるので、ワールドネットとしては続けてほしいのはもちろんなんですけど、まあ、イヌジアかかったことなんで選手のこう、はい、気持ちを優先したいですね。そうですね、はい。まあ、ですから、先ほどミクル選手がどういう考えをするか、まあ、一つこうご自身の中で考えをまとめるということで、ね、その時間が必要ですよね。お届けいたしましたスーパーライジン3分のプレゼンス、歴史的な一日になりました。もうどの試合も本当に、それぞれの因縁もありましたし、何しろ薬で決まった所秀夫選手がですね、今日負けたら引退という中で、まあ、本人の中でね、はい、大舞台を初めて見せた。見えないと一般的にあるんだろうけど、これだと正直もうボクシングになると思ってくれた一戦で勝ちました。そうですよね。大舞台でしたというか、いや本当にだからもうまあ、ところらしいというかですね、やっぱり攻め込まれたところでこうやって力を発揮するというね、だからそういったところもところらしいけど、でも本当にこのタイミングと萩原だっけ、技術萩原だっけ、をこの大舞台で出せるかどうか、相当寝かしつくしてたもんね。こういうこと多いですよね、はい、ここぞっていうのああいう感じで勝つというか、いや本当そういうところがいいから、ああいう感じで削って削って削って最後決めるみたいな、もう昔からそういうところがあって見てきてるんですけど、白井選手もね、これまた一つ勝手にね、バラッと進んでいただきたいというところですね。さあ、そして、その後の一戦ですけれども、鈴木慎吾選手、この一戦どう見てましたか。そうですね、久保選手、ファイヤーネがすごい上手くて、やっぱ格闘技の演技はめちゃくちゃ高いんで、相手の付き合わない速攻で戦っているんで、そこはさすがだなと思います。めちゃめちゃ強いと思います。しかも今回、ほんまビーメット戦でよかったわ、僕らは重すぎる。完璧に攻撃に移れるというか、支配率が支配できるというのがあるんですよね。それがやっぱ自分がどうすれば勝てるかって知ってるんで、それは見てて思いましたね。はい、しかし斉藤豊選手がこのように倒れるのはね、なかなかありませんもんね。久保選手にも喧嘩売られてましたね。そうですね、あ、さっき言ったやつで、まあ、試合ですね、負け癖とかチャンピオンはね、そういう試合なんですよ、本当に。そうですね、追われる立場ですね。はい、いや、なんか、負けることやったさ、知っちゃうというかさ、慣れちゃうとさ、すごいですね。そのとおりだよ。さあ、ロッキアもいますね。そして、岩崎宗志、まあ、岩崎さんと会ったこと、出会ったことというのが本人にとってはかなり、コトさん、はい、大きかったみたいですね。そうですよね。ただでも、そこにはやっぱり強くなるんだっていう意識があるかないかで、はい、その技術が得る、得ないっていうのが出てくるので、ね、そうですね。その元になったのがやっぱり安藤美空だったっていうね、それは必ず絶対言えると思うんですよ、はい、その自分から生まれたあの技術っていうのは、あの感じだったと思うんで、はい、そして、今映りましたボルキアでありますが、この一戦というのは川尻さん、はい、どうでしたか。いや、びっくりしましたね。
まあ、安保選手がね、ここまで通ってきた道、須田亮選手ね、ブレイキングダウンで戦ったり、はい、まあ、UFC の元ミドル級チャンピオンでストリックラウンドとボクシングスパーしたり、まあ、それは全部このパッキャオ戦につながってたと思うと、うん、恐ろしい男だなと思いますね、はい、もうその場その場のひらめきかと思って全部つながってたんだなっていう、はい、まあ、しかし、マニー・パッキャオの対決となればですね、インファイトを仕掛けるシーンもありました。ただアンボリキャのボクシングテクニックもですね、大阪さん、はい、非常にね、あの普段磨いてるだけでもなりましたよね。そうですよね、まあ、あとやっぱりパッキャオ選手は打ち合うんですよね、はい、いや本当だからこそああいう試合が生まれたと思いますけどね。46歳で練習しないとこれだけできるのは現役って恐ろしいんだというシーンもありました。なんだそのこれから先、そういう中、世界で知らない選手たちにどういった絡みが教えてるんでしょうか。ライジンの舞台はますます楽しみになってきています。いや負けちゃったミクルさんが、メインイベントは平本蓮が朝倉未来に勝ちまして、見事勝利を収めています。モーリー助けてくれよ。負けてしまいました。ミクルさんが負けてしまいました。負けてしまいました。あーもうこれ見たくない。やばいですね。そのパンチを連打、大瀬良さん、改めてこの大機会から出る学んだストライキング、そうですね、それをもうあのあレン選手が彼なりに自分の体に消化させて、そういうふうに思いましたけどね、はい、言ってもやっぱりこれ総合なんで、やっぱり距離が使われる。これ最初から絶対さ作戦でもあってね、このフェイントでいくっていうのは何回も多分練習してると思う。距離設定、はい、でだけど強く出る、倒しに行ける、はい、拳を磨くっていうのは、そういうことを鍛錬としてやってたんだろうなっていうのは出ましたけどね、